皆さんこんにちは、こんばんは、ソラルです。急に暑くなってきましたが、いかがお過ごしでしょうか。8月入ってから、まあ梅雨明けてからかな、もう本当に暑くなって、夜でも30度近くあるんじゃないかっていう日々がね続いております。自分も暑いの苦手なんですけど、もう急に暑くなって寝苦しくなって、結構体力をね奪われている今日この頃です。まあコロナとかでね、自粛期間中ということもあって、ほとんど外に出ていない、まあもともとあんまり出ないんですけど、まあ、それもあって助かっている部分もあるっちゃあるんですけど、まあ、とはいえやっぱりそろそろ外出たい気分になってる人も多いと思うんですよね。自分も4月ぐらいからね、もう数えるぐらい、本当に5回ぐらいしか外で下手したら出てないんじゃないかっていうガチの引きこもり生活を今極めてまして、まあ、毎日ウーバーイーツに生かされている日々でございます。最近、まあ、本当に久しぶりに外での打ち合わせがあったんですよ。で、外での打ち合わせ、まあ、それ自体は良くて、ああやっと久しぶりに外出れるなとか、まあ、打ち合わせとはいえ人とこう会って顔を見て話できるなとか、普段は結構嫌なんだけどさ、でもこんだけ久しぶりだと、まあ、それもちょっと楽しみだなっていう面持ちで、まあ、外出て打ち合わせをしたんですけど、あの4ヶ月ぐらい外出てないと歩くのもちょっとね不自由になるんですよね。まあ、なんか本当に歩いて打ち合わせまで行って、で帰るっていう時にもうちょっとね足プルプルしてた。もうちょっとこれまずいなって。だから最近やってないけど、あのスイッチのリングフィットトレーニングみたいなやつ、あれをもう一回再開させないと、もうこのままだと歩けなくなっちゃう。いやこれ本当に足プルプルしてたからね、ちょっと危機感を覚えました。まあ、今日8月、まあ、初旬に撮っているんですが、まあ、最近あったニュースだと、個人的なところだと、まあ、やっぱりアフターザレイン、自分がやっているまふまふと一緒にやっているアフターザレインというユニットのアルバムがですね、8月7日に発売します。このラジオが公開されるのはもう少し後だと思うんですが、まあ、2人でね、また今回も力を合わせて、まあ、本当に久しぶりに、なんだろう、同人アルバム、まあ、ミニアルバムなんですけど、10曲入りの同人アルバムをね作りました。まあ、同人だから、オリコンとかチャートには載ってないんですけど、もうすごい数の予約がね、前回同人アルバム出した時よりも予約数だけで言ったらもう倍とか、下手したらもっとなんじゃないかなっていう、まあ、久しぶりだからこそ、こう2人のね成長だったりとか、多くの人に知ってもらえたんだなっていう実感がねあるアルバムになりました。内容としても2人のね成長が感じ取れる、まあ、曲も幅広いしね、歌とか、まあ、自分が作詞作曲した、まあ、ミックスとかマスタリングがもちろん、作詞作曲、あ、作曲はしてねえわ自分がね作詞した曲とかも入っているんで、まあ、もう聴いたよっていう、ラジオ、このラジオ聴いてる人はもう聴いたよっていう人もいると思うんですけど、まあ、まだ聴いてないよ、気になってるよっていう人はぜひ聴いてみてもらえればと思います。まあ、そんな感じで、あ、ちょっと話したいことを話しちゃったせいで、このラジオに至った経緯話をしていないんですが、もともとあの空のグータラジオつって、まあ YouTube 向けだったら、まあ映像付きのものがいいかなっていう感じで、まあ、まあ実写のラジオやってたんですけど、まあなかなかね自分に合わないなっていうのも、やっぱりこうカメラとかを向けられるのもね、なかなか慣れていないですし、カメラ向けられてもあんま面白いこともできないし、これ実写である意味あるのかってちょっと内心思っていたんですが、まあそれも今回っていうか、それも今のこう自粛期間中にね、なかなかこうスタッフさんと一緒にこう集まる機会っていうのも難しいっていうことで、まあせっかくだし、じゃあなんだろう、音声だけのラジオでいいんじゃないかって、やらないよりはいいだろうし、もしかしたらこっちの方が向いてるかもしれないし、まあ実際今ちょっと撮ってみてるけど、何にも決めないで撮ってみてるけど、やっぱ喋りやすいですね、こっちの方が。誰もいないから好き勝手喋れるっていうのもあるしね。なんかさ、実写のラジオだとさ、スタッフさんいんのよ。まあそれは当然だよ、カメラ向けてね撮ってもらってるわけで、それがねまたちょっとこっぱずかしくて、普段通り喋れないっていうのはねありますよね。やっぱ自分みたいな引きこもりはこうやってこう家でシコシコと、なんだろう、一人でラジオ撮ってるぐらいがもしかしたらちょうどいいのかもしれません。
まあそういう感じでね、これから普通にラジオっぽい、まあ音声だけのラジオやっていこうと思ってるんで、よければよろしくお願いします。それでは、始めていきましょう。ソラルのグータラジオ。はい、それでは、第1回ということで、まあ第1回ということでというか、まあ第1回からかよって感じではあるんですけど、まあ、前回のグータラジオの引き続きということで、ツイッターでですね、応募フォームを、設けまして、皆さんからお便りをたくさんいただきました。もう今回も何千通というお便りをいただいたみたいで、ありがとうございます。今回はですね、テーマに沿っていくつかお便りをいただいたので、それを読ませていただこうと思います。まず一つ目はですね、家での過ごし方というテーマで、お便りをいただきました。そちらを読ませていただこうと思います。5つ目、ラジオネームジャムさん。ソラルさん、こんにちは。私は最近任天堂スイッチを買おうとしたら売り切れていて購入できませんでした。もしソラルさんの人生からスイッチに限らず全てのゲームがなくなったら、お家でどのように過ごすのですか？ぜひ教えてください。これからも応援しています。とのことです。お便りありがとうございます。そうですね、なんか最近またスイッチ売り切れてるらしいですよね。なんか記事になってたけど、任天堂の売り上げがやばいみたいなね。やっぱり今こう家で自粛期間中でね、家から出れなくてゲームやるかっていう人が多分すごい増えてるんだろうなと思うんですが、そうね、俺の人生からゲームを取ったら果たして何が残るのかっていうぐらい結構ゲームやって過ごしてるんで難しいけど、まあ外に出れるときは映画見たりとかね、映画見に行くの結構好きなので、もしかしたらなんかネットフリックスとかアマゾンプライムとかなんかそういうのにかじりついて過ごすことになるのかな。でもさ、ゲームやっててすごくいいなっていうのが、なんかね、ゲームをやり始めてから、まあ、最近 Apex Legends っていうゲームをよくやるんですが、まあ、それでこう大会に出る機会があったんですよ。で、大会に出て、そこでこう VTuber さんだとか、今まであんまり接点がなかった人とね、ちょっと友達になる機会があったりとか、あともう何年も結構連絡取ってなかった人とかが、同じゲームを始めて、でそれをきっかけで一緒にしばらくこう話してなかった人とかと、あのせっかくだしやろうよっていう感じで、久しぶりの会話のきっかけになってくれたりとかね、ゲームやりながらこう会話をする架け橋になってくれることが最近すごく多くて、それすごくいいことだなって思ってるんですよね。だから正直ね、ゲームがないなかったらもう結構ね、精神的にやばい気がする。その人と話すきっかけが結構なくなっちゃう気がする。一緒になんかこの映画見ようぜってあんまなんないからさ、なる人もいるのかもしれないけど、俺はあんまなんないから、その人と話すきっかけという意味でもゲームにすごく救われてるし、ない人生結構考えられないな。何すんだろう。いや、想像つかないな、これは。まあゲーム最高って感じですね。だからありがたいですね。今みたいなご時世は特にね、会ってくれてすごく助かってるなと思います。はい、なんかちょっと趣旨に合ってたかどうか分かんないけど、まあゲーム最高って感じです。はいはい、続けて読ませていただきます。ラジオネームナピピさん。はじめまして、ナピピと申します。また感染者数が増えている中、ソラルさんはいかが過ごしでしょうか？私は家で昔やっていたゲームなどを久々に漁ったりして楽しんでいます。つい先日バイオハザードをやったのですが、久々にやるとまた新しい発見があり、ついつい没頭してしまいました。ソラルさんも何かこのゲームは面白かった、久々にやってみたいなど思い出深いゲームはありますでしょうか？まだまだ大変な状況が続きますが、 ご活動を楽しく応援しております。最後までお読みいただきありがとうございました。はい、お便りありがとうございます。楽しく応援してますっていいですね。いや、これからもね、楽しく応援していただければと思います。またゲームに関する質問なんですが、そうですね、まあ、さっきも言ったけど、 Apex Legends っていうゲームを今一番やってて、まあ、大会とかでもすごくこう盛り上がって、もう何十万人の同時接続数とかがねあるような超人気のゲームなので、まあ、今度スイッチ版も出るし、それやりたいなと思ってる人も多いんじゃないかなと思うんですが、まあ、他に自分がよくやっているゲーム、よくやっていたゲームだと、まあ、スプラトゥーンでしょ、ドラゴンクエストでしょ、
あとちょっとニッチな感じになっていくけど、モンスターファームとか、そうだな、6万エグゼ欠かせませんね。まあ神ゲーですね。最近そうだな、ドラゴンクエストシリーズのね、モンスターズっていうゲームがあって、ドラゴンクエストのモンスターを育成できるゲームで、そのプレイヤー同士で戦わせあったりもできるし、ストーリーをクリアしていったりとかもする、めちゃくちゃ面白いゲームがね、ちょうど本当に最近なんだ、スマホ版でリリースされたんで、それすごい気になってますね。だからもし気になった人はぜひスマホで一緒にやってみましょう。こんな感じでいいのかな。逆に俺もさ、なんだろう、配信でやったりとか、まあ実況撮ったりとか、まあできるものとできないものもちろんあると思うんですけど、こういうものおすすめですよ、これソラルさんあんまり知らなさそうだけどこれやってみてくれよっていうものとかがあったら、コメント欄とかに書いてもらえたら、配信とかでもしかしたらやるかもしれません。なのでよろしくお願いします。はい、続きまして、次お便り募集したものがですね、身の回りであった怖い話。まあ8月ですしね、まあめちゃくちゃ暑い日が続いているんですが、ちょっと怪談話を募集して、それをこうみんなにね話をすることで、ちょっとこう涼しい気持ちにゾクッとするようなね、涼しい気持ちになってもらえるかなと思って、怖い話を募集しました。なのでそちらをね、読ませていただこうと思います。ラジオネーム佐々木さん、病院で働いているものです。私の病院は築50年以上で古びています。その病院の女子トイレで夜中手を洗っていると、誰もいないのに隣の洗面から水が流れ出し、数秒で消えるという現象が起きました。それ以来恐怖で夜勤帯トイレに行けないです。ソラルさんは怖い体験をした時にどうやって対処していますか、とのお便りをいただきました。ありがとうございます。誰もいないのに隣の洗面から水が流れ出し、数秒で消える。それはですね、故障なんじゃないでしょうか。故障なんじゃないですか。数秒でしょ。ありそうだけどね、全然。まあでも確かに夜とかね、その夜勤とかで、あ、ちょっと怖いなって思ってる時にそういうことがあるとより怖く感じちゃうよね。なんかさ、それがこう昼間とかで明るい時で、周りにもたくさん人がいて、洗面台の前にね誰もいなかったら、なんだ故障したのかなって思うと思うんだけど、まあ、深夜とかで一人で、あ、ちょっと怖いなって思ってる時に、何にもないところでこう水が出たら、俺もちょっと怖いなって思うかも。あのさ、お風呂とか入るとき鏡見るのって普通じゃないですか。でもテレビとかで怖い話とか、まあ、怖い漫画とか怖い小説とか、そういうのを読んだ後にお風呂の鏡を見るのってすごい怖いよね。わかると思うんだけどさ、なんかこういるわけないのに絶対いるって思っちゃうみたいな、そういうのあるよね。まあ、ちなみに俺はあんまり気にしないタイプなんで、どうやって対処していますかって言われると、まあ、自然と忘れるのを待つかな。でも多分故障だと思います。はい。何の解決にもなってみませんが、お便りありがとうございます。続けて読ませていただきます。ラジオネーム琥珀さん、こんにちは、ソラルさん。大学生の友人 A から聞いたお話をさせてください。 A は友人が部屋に来る前にシャワーを浴びることが多く、いつ来ても大丈夫なように玄関を開けっぱなしにしておくことが多い子でした。ある日いつものようにシャワーを浴びていたら、ドアを開ける音がして、お邪魔するよという声が聞こえたので OK と返したそうです。しかしお風呂から出てみると部屋には誰もいませんでした。ワンルームのため玄関とお風呂場の位置は近く、ドアの音を聞き逃すはずがありません。念のため友人の LINE を確認しましたが、誰からも部屋に行くねという連絡は来ていませんでした。玄関を確認すると、いつもはしっかり閉まっているはずのドアが数センチだけ開いていたそうです。なるほど。
ドアが数センチ開いていて、シャワー浴びていたらお邪魔するよという声が聞こえたと。これってでもさ、友人が部屋に来る前にシャワーを浴びることが多くっていうことはさ、友人は来る予定だったってことなのかな。これはですね、ドアが数センチ閉め忘れて開いていたせいで、隣の部屋に入る人の声が入ってきたんではないでしょうか。まず部屋に帰ってきて、まあ人が来るから鍵開けとこうと思って、こうバババッとこう部屋に入る。鍵を閉めないということはドアを閉めるときにまあ適当になる。まあそこでこう閉め忘れがあって、ドアが数センチ開いちゃっていたと。それでまあ同じアパート内に別の来客がお邪魔しますっていう感じでこう入ってきた。その音が、まあ、そんなに大きくないアパートだったら、まあ、入ってくることもあるんじゃないでしょうか。だからまあ数センチだけ空いちゃってたせいで声がこう聞こえてきて、ああ自分のところの来客なんだなって勘違いしたのではないでしょうか。まあもしくは普通に友人のいたずらなんじゃない。だってさ、まあ普通に OK って返すってことは友達の声っぽかったってことだもんね。まあ普通に友人のいたずら説が一番あると思うけど、まあ最初の説もあるんじゃないかと思います。なんかちょっとラジオじゃねえな、お便りの趣旨返答の趣旨ちょっとねなんか違う気がするけど、なんか推理ものみたいになってるけど、なんかこういうはずではなかったな。まあじゃあ自分からも最後に一つ実際にあった怖い話をしていこうと思います。まあこれもしかしたら何度か話しているから知ってる人もいるかもしれないんですが、以前ですね、みんなで上海にライブに行きました。上海で上海のホテルに泊まって、その中でショボンさんというドラマーの方の部屋に夜に集まる機会があったんだよね。多分なんかライブの相談とかをするために、詳しく覚えてないんですけど。でドアを開けて、右側にロッカーがあったのね。でまあ当然中は空なはずなんですけど、ドアをガチャって開けてロッカーを見た時に中に女の人が入ってたんですよ。でえっと思ってバッて見返したら、その時にはもういなくなってて、いやなんだろう怖いなと思いながらも、まあ見間違いだろうと。自分以外の人誰も反応してないしね、まあ一瞬で消えてたし怖いなと思いながらも見間違いだろうということで、その時は何も言わなかったんですが、起きて、まあ昨日のことがね気になって、まあ昨日の夜何かありましたかって軽い気持ちを聞いて、その軽い気持ちで聞いてみたの。そしたら、えって、実は昨日の夜もう耳元ですごい破裂音がずっとして眠れなかったって話をされて、もうすごい驚いて自分も、まあまさか見間違いだと思ってたけど、なんかなんだろう、幽霊とかが出るときに何て言うんだっけ、ラップ現象っていう、その誰もいないところでその音が鳴り響くっていうラップ現象っていう心霊現象がねあるらしくて、でもショボンさんにはその事前に言ってなかったんですよ、その幽霊が見えたみたいな話って。だからもうすごい怖いなと思ったんですけど、でもショボンさん的にはそのドラマーの人って大きい音とかでねその音を聞くことが多くて、耳をやられちゃう人とかも多くて、ああもう耳おかしくなっちゃったんだってすごいショックだったみたいで、逆に幽霊が出てラップ現象で良かったっていう風に思ったらしいです。まあなんかポジティブなのかねネガティブなのかよくわかんないけど、で次の日からは事務員じいさんが一緒にいたんですけど、ショボンさんが事務員じいさんの部屋で寝ることになって、それで次の日からは何にも音しなくなったらしいんですが、なんかその前日にさ何も言わなかった答え合わせをしちゃったみたいで、俺はね結構怖かったですね。なのでもしみんなで旅行してる時とかに変なものが見えたら事前に言っといた方がいいかもしれませんというちょっと怖い話でした。はい、それでは、最後のお便り、募集したものはですね、お悩み相談になります。たまに生の放送配信でもリスナーのねみんなからお悩み相談をね受け付けて、適当に答えたりしてるんですけど、まあ、ラジオでもせっかくなので、
読ませていただきます。ちょっと時間が押してきているので一通だけ読ませていただきます。それでは、ラジオネームほのかさん、そらるさんに相談があります。私の学校では自粛期間もあったため夏休みが16日しかありません。なんかそういうとこ多いらしいですね。短い夏休みなのに宿題はたくさん出ています。計画的に終わらせたいんですが大変そうです。そらるさんに質問です。そらるさんは長期休みの時宿題を早めに終わらせる人でしたか、それともギリギリまでやらずに怒られる人でしたか。そらるさんが学生の時に本当はこんな部活に入ってみたかったな、やこんな部活があったら楽しそうだなと思う部活はありますか。答えてもらえたら嬉しいです。そうですね、まあ自分はね全然ギリギリにやるタイプでしたね。ていうかまあそういう人が圧倒的なんじゃないの。どうなんだろう、早めにやる人あんまりいない気がするけど意外と多いのかな。気になるな、これちょっとこれもコメントで書いてもらいたいな。早めにやるタイプだったか。俺の予想だとね8割くらいはギリギリタイプ。あ、人間ってやっぱりね時間あると怠けちゃう人の方が多いんじゃないかなって俺は思ってるけど、どうなんだろう。入ってみたかった部活か、そうだな。ちなみに、中学校の頃はですね、まあ、空手をやってた延長で柔道部に先輩が入ってて、それで柔道部に入りましたね。まあ、一応県大会とか行くぐらいの、まあ、そこそこって感じで、まあ、大して強くもなくすごく弱くもなくみたいな感じだったんですが、高校はねちょっとこうなんだろう、女の子が多い学校だったんですよ。まあ、ちょっと厳密には違うけど、まあそういう感じで、その男の部活があんまなかったからね、高校はね部活に入ってなかったんですよね。なんかその分なんだろう、進学コースみたいなところで夜の勉強会とかがあって、それでこう夜までみんなで残ったりして、その時間まあ勉強したりとか遊んだりとかして、結構その時間好きだったんですが、だからできたら高校の頃も部活、そうだな、入りたかったな。まあ、ちなみに大学の頃はですね、バンドサークルというかライブサークルみたいなのに入ってて、まあ、高校の頃もね、なんか、まあ、ギターの弾き語りとかがこうすごい楽しい時期で、で友達のアコギとかを借りて夜にっていうか放課後の学校でギター弾いたりしてたんだよね。だからはそうですね、まあ、せっかくだし軽音楽部とかあったらねよかったなって、女の子にギャーギャーとか言われてたかもしれんな。そういう意味ではちょっと不思議ことしたなと思って思ってますけど、そうだな。まあ、なんか前半のお便りでこうゲーム系のお便りが多かったんですが、まあ、部活とは違うんですけど、自分ゲーム系のね大学の学科に入ってたんですよ。まあ珍しいと思うんだけどさ、で教室にねあのいろんなゲーム、過去の、ね、ハードとかがもうたくさんあったり、カセットとかたくさんあったりして、授業中もやっていいっていうすごい珍しい学校だったんですよね。まあそれも勉強の一環としてね。でなんかさ、最近こう e スポーツっていうものがこうなんだろう、市民権を得つつあるっていうのかな、なんか結構 e スポーツっていう言葉広まってきたじゃないですか。でさ、 e スポーツ部っていうのがねあるらしいんだよね。なんか記事になってたけど、全国大会とかも確かあって、なんかそれで優勝したチームに女の子いるみたいな感じで確か話題になってたんですけど、それ羨ましいなと思って。やっぱりゲームね、人とやる、人としっかり練習して大会とか出るのってすごく楽しいし、ちょっと時代がね俺がその高校生の頃はまあ当然なかったんですけど、もうちょっとねこう後に生まれてたら e スポーツ部とかもしかしたらあったのかな。そしたら学校で堂々とゲームできたのかな。それ最高だねだからまあ入ってみたかった部活は e スポーツ部かな。まあでもそっちにハマってたらそれこそ本当に音楽やってなかった可能性あるからだからまあなくてよかったかもしれません。まあでも e スポーツな、気になるな。 e スポーツ部の大会とかちょっと見てみたいんで、今度調べてみようかなと思います。はい、という感じで、じゃあ、まあ、部活もね頑張ってください。はい、というわけで、お便りたくさんいただきましてありがとうございました。まあ読めるものはね限られているんですが、これからも続けていきたいなと思っているので、ぜひ次もお便りいただければと思います。ありがとうございました。そうですね、なんかこの形の方がやっぱりね実写のラジオよりもすごくやりやすかったですね。
個人的にも。なのでまあ週1、まあ、早ければ週1で、まあ2週間に1回とかできたらなって思います。まあちょっと全然需要がなさそうだったら打ち切りになる可能性もあるけどね、まあ、楽しかったなっていう、まあ見てやるかっていう人はぜひ次も見てみてください。今後はそうだなまあゲストの方を呼んだりとか、そうですね、あとまあお便りもこう毎回違ったお便りをこう募集してそれを読ませてもらったり答えたりとかしていこうかなっていうこととかね、あとはこういうコーナーやってみてほしいんだけどどうなのっていうことあれば、あのコメント欄に書いていただければ、そこからあこれいいじゃんっていうものをやらせていただいたりとかすることもあるかもしれませんので、そういうのもねよろしくお願いします。あとそうだな、まあ、ラジオで使っていいよっていう画像とかあったら、イラストとか書いてくださる方がいたら、いただけたらそれもすごく助かりますので、そちらも随時、募集中でございます。はい、それでは、長らくありがとうございました。第1回空のぐーたラジオでございました。それではまた次回お会いいたしましょう。お相手は空でした。バイバイ。